Kando wa ili wo chodo chodo waigi nazo nazo waigiなどなどはい、さっちゃんです。日本の大阪から来ました。普段は、日本で女性たちの経済的自立であったりとか精神的自立、経済も精神的にも豊かになることを活動としてやっています。このアヤワスカのリトリートで得たものは、もう全身の全細胞が満ち足りるっていう体験でした。初め来る前はすごくアマゾンの奥地っていうところで、どんなとこなんだろうとか、衛生的に食事的になんか体質とかなんか合うのかなとか、いろんなドキドキとちょっと緊張があったんですけど、もう来てみたらもう全く想像していたものとは違くて、とても清潔で、本当に一人一人スタッフの方たちがすごいホスピタリティでおもてなしをしてくださって、そして食事もめちゃくちゃ美味しくって、全てに愛が行き届いているような守られている空間の中で、ひたすら自分の向き合う時間、意識に集中することができました。そしてその中で自分自身のパターンに気づくことができたり、アヤワスカに関しては本当にひたすらすごく気持ちいい、自分の粒子が溶けていくような体験をさせてもらったんですけど、この体感覚を持ってそれを体験できるっていうのはものすごいパワフルだなっていうふうに感じています。でそれを通して改めてこの自分の細胞一つ一つがこの地球であったり宇宙となんか粒子が同期するような体験をさせてもらった上で、改めてこの体、肉体があるってすごいことだな、この呼吸を通して今ここに自分がいるっていうことってものすごいことだなっていう感謝、愛がもう細胞中から溢れてくるっていう体験をさせてもらいました。それによって自分自身への慈しみであったり、そして一緒に来てくれている仲間たちへの一人一人の体験に対してのリスペクトと感謝の気持ちが本当にあふれる1週間でした。これは人生のすごい経験と宝になる時間いただいて本当に感謝してます。ありがとうございます。アヤワスカを初めて経験をする人がいると思いますが、そういう人たちにどういうアドバイスありますか？なんかやっぱり未知なるもの、もうとてつもなく未知なるエネルギーに触れる、出会う瞬間になるので、なんかすごく怖さであったりとか不安であったり、この自分はどうなっちゃうんだろうみたいな感覚になっていくこともあるんだけど、本当にここでサポートしてくださるシャーマンの方だったりスタッフの方が教えてくれること、呼吸であったり姿勢であったり意図をしっかり持っていくっていうことが、この全ての人生においてめちゃくちゃ通じることだなと思っていて、なので本当に安心して来てほしいなと思いますし、来た上で本当にそのまま素直に信頼して受け取ってもらえたら、ものすごいパワフルな人生において宝になる経験になるんじゃないかなと思ってます。